自分でもやりたいなって思っていたら、この間ゆうすけが弾き語りをやってしまってちょっと悔しいんですけど、ちょっとやり返しというか、昨日ね、鈴木くんのね、私がやっていた曲をゆうすけやってくれたので、そのやり返しという曲で生活のやり返しということで、生活の柄をやりたいと思います。ありがとうございます。伊藤明です。